ゃんけんほい。そうですね。はい、このような感じで、はい、そのタイミングで、はい、大丈夫ですよ。はい、行きましょう。じゃんけんほい。そうですね。はい、はい、はい、ではですね、はい、実際に出す手をグーとかチョキとかパーとか声に出しながらやってみましょう。はい、じゃんけんほい。そうやってこう一つ出してこう何かこう反応する、あーとかとかね、それがすごくいいことなんですよ。はい、じゃあ行きましょう。じゃんけんほい。はい、ありがとうございます。はい、それではちょっとスパイスを変えてみたいと思います。スパイスアップと言いまして、はい、ちょっと簡単な、はい、計算していきたいと思います。はい、グーは10点、チョキは20点、パーは50点、12で3、はい、で、出します。出して皆さん活用に出したら、これが合計したら60点。足し算して60と言っていただければ。はい、例えば私がチョキ出すと皆さんグー出したとなりますね。それと10と20で30と、はい、その30、20、うん十っていうのを声に出して言っていただきたいなと思います。はい、よろしいでしょうか。はい、行きましょう。せーの、じゃんけんほい。ちょっとワンテンポちょっとワンテンポ遅れましたね。そのちょっとすんなりちょっとワンテンポ遅れるなっていうのがいいことなんですね。少しこう考えるっていうことがいいことなんですね。はい、行きましょう。じゃんけんほい。その調子ですよ。はい、はい、じゃんけんほい。はい、では最後もう一つスパイスアップしたいと思います。はい、私に勝たなくていいです。お好きに出してください。何でも出してください。あいこでも何でもいいです。で、自分が出した手と私の手の合計を言っていただければ結構です。ということは皆さん数字バラバラです。バラバラだから間違えてもわからない。わからないけども、はい、ご自身できちんと見て考えて言ってくださいね。はい、行きましょう。はい、じゃんけんほい。はい、聞こえますよ。はい、いいですよ。はい、じゃんけんほい。こうした方がいいですね。こうもちょっとわかりにくいですね。はい、じゃんけんほい。小さく、声のトーンがちょっと小さくなっているのでお願いいたします。はい、じゃあもう一回最後いきましょう。じゃんけんほい。はい、ありがとうございました。これでね、皆さんちょっと脳の働きが活性化されてきましたので、集中力アップしてね。